道はまです。ここでは手に負えない子供の対応法というお話をしていきます。もうですね、子供が全然親の言うことを聞かないとか、あとは不登校でなかなか解決しないとか、もうね、手に負えないって思っちゃうことあると思うんですけど、安心してください。この動画でね、お伝えする対応方法で進めていただければ、本当に簡単にですね、お子さんが、今までの抱えていた問題行動がなくなります。でその結果ですね、楽に子育てができるようになっていくと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。まずですね、原因は愛情が伝わっていないと書いてあるんですけど、これ何かというとですね、じゃあ手に負えなくなってしまう原因って何かっていうことなんですね。まあ多くの場合、子供のね、子供が手に負えませんっていう状態って、例えばですね、まあ子供が言うことを聞かないとか、スマホゲーム依存がひどくて、反抗がひどいとか、あとはですね、不登校が治らない、親への暴言、暴力がひどいとか、まあそういう状態だと思うんですね。で、これらの原因って実は何かというと、親の愛情が正しく子供に伝わっていない、この状態なんですね。なので、親の愛情がしっかり子供に伝わるような子育て方法に変えていけば、実はこの手に負えない状態ってなくなるわけです。うん、まあ、なのでね、その方法はね、後々お話ししていくんですが、まずはね、原因はここにあるよってことを理解してください。でですね、こういったお話をすると、あ、じゃあ悪いのはお父さんお母さんなんじゃないかって思われるかもしれないんですが、実はですね、悪いのは親が悪いってわけじゃないんですね。なぜなら、もしね、まあ親が悪いと、悪いわけじゃなくてですね、これなんでかというと、結局ですね、今の日本っていうのは、もう子育てについて学ばないですよね、学校で。子育てについて学ばずに、いきなり子供を産んで何も無知な状態で、いきなり、子育てをやらされるわけです。それはうまくいかないに決まってるんですよ。なので、そもそも子育てを学んでいない状態でうまくいく方が奇跡なので、別にあなた自身がね、もし仮にうまくいってなかったとしても、そこで自分を責める必要はないということです。なのでね、このあたりは安心してください。じゃあどのようにステップしていったらいいかっていうと、まずはですね、最初にやるべきことが、学校とスクールカウンセラー、これに相談をするっていうことです。で、なんでこれが大事かっていうとですね、まあ、手に負えない状態って思っているってことはですね、やっぱね、精神的に結構きつい状態だと思うんですね。まずは、このお父さんお母さん自身の心の、この辛い状態、これをまずは和らげるってところが最初のステップなんです。で、その上でじゃあどうしたら気持ちって楽になるかっていうと、やっぱりね、頼れる人を作ることなんですね。で、そこでまずは学校に相談してみる。例えばね、もう仮に家で子供が暴れてるとします。で、それをね、なかなか学校に言うのはね、ちょっと恥ずかしいと思うかもしれないんですが、やっぱそれを勇気を出して聞くってことがね、最初のステップなんです。あとですね、定期的にスクールカウンセラー、まあ週に2回とかね、多分学校に来てると思うので、そういう方に定期的に相談をに行って、そこでなんか話を聞いてもらう。これもすごく大事です。スクールカウンセラーはですね、解決策は教えてくれません。解決策は教えてくれないんですけど、あなたのね、心のこの疲れ、これをしっかり取るためのケアっていうのにやってくれますので、話をしっかり聞いてもらって、気持ちを落ち着かせる。これを最初にやってください。で、その後にね、市役所と児童相談所に、行くということで、まあ、この ① と ② の間にですね、実はね、後ほど紹介する子育て方法を変えるっていう部分があるんですけど、まあ、ちょっとここでは一旦置いておいてですね、まあ、このステップをやった後に、それでもね、なかなかね、子育て方法をやっていってもうまく、いかないと。で、この場合もどうにもならないとなったら、まあ、ここでですね、一旦市役所とかね、あとは町の役場とか、そういうところに子育て、なんか支援センターとかそういうところがあるんですよ。で、そういうところに一度相談に行ってみてください。あと、まあ、児童相談所でもいいです。で、こういった、なんか市の施設っていうのは警察と連携してるんですね。なので、何かね、あなたの元に何かあったとか、子供が暴れて、親に暴力を振ろうとしたとか、そういう状態になった時にスムーズに対応ができるので、一度こういうところに相談しておくといいです。こういうとこ相談なしの状態で何かね、大きなトラブルが起こると、まるでですね、親が虐待者とかね、そんな風に思われてしまう確率もあるので、あらかじめ相談に行っておくってことが大事です。で、それでもどうにもならなかったら、最後専門家か全寮制ということで、まあ、例えばですね、何か第三者の専門家の人に間に入ってもらって、子供のなんか心を整えるサポートしてもらうとか。で、まあ、それでもどうにもならなかったら、まあ、全寮制の、フリースクールとかを検討してですね。で、そこにちょっと預けて、一時的に、距離を取って改善していくとか。まあ、こういうのが最後の手段になりますね、これは。で、ただですね、この、まあ、専門家に相談すると大体、まあ、1時
間あたり、まあ人にもよりますけど、まあ大体3万とか5万とか、それぐらいの時間が、お金がかかるわけです。あと全寮制も大体毎月ですね、まあ2、30万円ぐらいはかかるわけです。なのでね、結構お金がかかってしまうので、まあできればね、こうなる前にケアできるといいかなと思います。まあその方法はね、後ほどお話しします。でですね、あとお寺、昔はね、よくね、こういう場合子供をね、寺に行かせて修行させるみたいなね、選択もあったんですが、まあ最近はですね、なかなかこういう選択って減ってますね。基本的には、なんかね、問題が起きたとき、どうするかっていうと、まあ、駆け込み寺みたいなところが全寮制フリースクールみたいなね、今、施設になっていますので、なかなかね、お寺に頼むっていうことは今はなかなかできないので、まあ、これはね、あんまり、役に立たない方法かなと思います。でですね、先ほどこの1番と2番の間に子育ての方法があるよって話をしたんですけど、ここの1番でですね、学校とカウンセラーに相談をして気持ちが楽になった後で、この本質的な原因である愛情が伝わっていないっていう部分ですね、ここを解消できれば実はこの1番だけで解決できちゃうんです。じゃあどうやってこの愛情を伝えていったらいいのかというと、これはですね、僕が現在無料で配信しているこの思春期の子育て講座っていうものがあるんですね。こちらを読んでいただくと、心の中でですね、細かいその子供への接し方とかですね、どのように愛情を伝えていったらいいのかとか全部無料で説明していますので、よかったらこの動画の右上のところにですね、詳細を確認するボタンがあります。こちらからですね、一度子育て無料講座をの詳細をチェックして、まあ、ちょっと読んでみようって思うことであれば一度こちらも確認していただけると、スムーズにいくかなと思います。本当にですね、全寮制とか使おうと思うと結構お金かかるので、できればね、この子育ての部分で修正できる方がいいと思うので、よかったら参考にしてみてください。あとですね、今日お話ししたような内容のもう少し細かい説明ですね。まあ実際に、じゃあどうやって専門家って誰に相談したらいいのかなとか、そういう細かい部分っていうのはね、全部ホームページにまとめてあります。この動画の下に URL 貼っておきますので、よかったらね、こちらも一度参考にしていただければと思います。あとですね、チャンネル登録もしていただけると非常に嬉しく思います。